チルワ湖はマラウイにある湖である。マラウイ国内ではマラウイ湖に次いで2番目に大きく、モザンビークの国境に近いゾンバ州の西部に一致している。湖はザンベジの冠水草原によって囲まれており、南北長軸が約 60km、東西幅が最大の箇所で約 40km となっている。また、この湖はチルタ湖の南側に位置しており、 ウタコとは砂地の尾根で隔てられている。なお、湖内の西側にある大きな島は、獅子島と呼ばれている。チルワ湖近隣の計335の村々に暮らす6000人以上が湖での漁業に直接従事しているほか、合計で18万人が魚の運搬、仲買いなどの漁業の関係する仕事を行っている。また、年間の漁獲口は1万7000トンであり、これは、 マラウイ全体の漁獲口の20%にも達する。なお、湖に生息する魚は、コイカ、ヒレナマズカなどの重化26種が知られている。この湖は流出河川を持たないが、人間が使用するために湖水を取り続けた場合、チルワ湖は干上がってしまう可能性がある。そのため、デンマーク国際援助活動は、湖とその周囲を取り巻く湿地の保存を目的とした。 活動を行っている。季節ごとに水位が大きく変化するが、1990年代から湖の干ばつの頻度が高くなる傾向にある。湖水が減少する原因は、気候変動や異常気象、水源地帯の森林が伐採されたためと考えられている。ありがとうございます。